穫しないんで、黒っぽいやつ取ってもらったら。プチってやっていいの？黒っぽいやつ。行ってきます。これそうこれよ、これ熱いねこれ。そうで、あそこがエイドやったんで、極寒で震えながらな、ここの熱い湯で。ここで100キロ地点やったやん、ゴールであと15キロ走らなあかんねん、あの寒空の中、とっとと帰りたかった楽しんでる間もなかった。そう、もうプリン食ってエネルギー補給してとっとと帰りたかったもうここでほっこりしてる場合じゃなかった。そうやな、
3回言わなあかんね。カニククゴロードカニククゴロードカニククゴロード言えたら青パパイヤって青パパイヤ赤パパイヤ黄パパイヤ最後の絶景ポイントやってんこれ。これが嵐やったただの嵐と荒れた日本海やってんほんでゴールやん。ここがねゴールね。ゴールスタートやな。スタートとゴール